って最低最低なの。ちょっと買い物するだけのつもりだったのに、こんな時に限って銃はメンテに出して持ってきてないし、もう我慢の限界。何やってんだあんた。最低なやつだな。あの、ありがとうなの。どういたしまして。すごく可愛い子だ。色白で髪が銀色でハーフかな。なんて熱い視線でアゲハを見つめるのかしら。あ、俺もこの駅で降りなくちゃ。ごめん。その時感じたの、これはきっと運命の出会いだって。たまたまチケットが手に入ったんだけど、桜姉と来られてよかったよ。守からデートに誘ってくれたんですもの、断るはずがありません。ここは黒バラの縄張りで最大の収入源、本当なら私が足を踏み入れるのは危険なんですけど。どうかしたの？いえ、何でも。桜姉、次はあれに乗ろうよ。はい。どうやら情報は正しかったようね。どうして守が桜とデートしてるの？あんなにイチャイチャしちゃって。だけどデートするのにここを選ぶなんて、飛んで火にいる夏の虫なの。ここは？ここはツンデレラ城の中にあるビップルームなの。あ、アゲハ？本当ならママとアゲハしか入れない部屋に招待してあげたんだから感謝してほしいの。桜ね、桜先輩は？目の前にアゲハがいるのに他の女の名前を出すなんて。いや、そういうつもりじゃ。マモルはアゲハの何が不満なの？ひょっとして桜みたいなデカ乳じゃないと立たないとか？いや、体のことは関係なくて、桜姉には男として責任あるからいい加減なことはできないっていうか。それってもしかして桜と最後までしちゃったの？そのごめん。アゲハ、どうしてアゲハじゃなくて桜なの？守るだけなのに。アゲハを普通の女の子として扱ってくれるの。え？アゲハ、君も？まだ負けてないもん。アゲハも守ると既成事実作るんだから。ちょっとアゲハ、何言ってるか分かって。ああ、あれ、頭がクラクラする。この部屋にはママがよく使う媚薬が置いてあるの。まさかそれを今のキスで？これでもう守は欲望を我慢できないの。さくら先輩がお姉ちゃんだから、アゲハは妹だ。いよか？妹になったらずっと一緒にいてくれる？もちろん。それじゃあアゲハ妹になる。お兄ちゃん、ごめん。いいの、守ると初体験できてアゲハは幸せなの。それに素敵なお兄ちゃんもできてとっても嬉しいんですの。アゲハ、本当に俺の妹になってくれる？もちろん、もう絶対に離れませんですの、お兄ちゃん。
守るがどこにもいません。これはやはりアゲハさんが。まさか。今日からここに住まわせていただくことにしました。今日からアゲハが一緒に住んであげるの。え？妹なんだからお兄ちゃんと一緒に住むのは当たり前だよね。お姉ちゃんだって弟の面倒を見る義務がありますから。食事の世話とか性欲処理とか。何ですかこの愛らしい生き物は。ああ、会ったことなかったっけ。妹のクーだよ。リアル妹、まさかここに来て最大のライバル登場ですの。こうなったら私も妹に。これ以上妹はいりませんの。なんですって。何よ。クー、ご飯にしようか。うん。